32摩訶不思議日本一重いガムテープ。猫のお寮にとってはガムテープが超重いという。記者はガムテープを切って猫の背中に貼り始めた。まさかこれで重いとでも言うのか。なんと背中に貼ったガムテープが重いのか、そろーりそろーりと体を落としてほふく前進。お寮さんにとってはガムテープがとっても重いよう。左脇腹にガムテープを貼ってみると、なんとカニのように右横に歩き出した。次に右脇腹に貼ってみた。すると今度は左斜めに歩き出した。愛嬌のある歩き方だ。それではお腹に貼ってみるとどうなるのか。おーっと、フラフラしている。そしてなんとつま先立ちで歩いているではないか。お寮は貼る場所によっていろんな歩き方をする不思議な猫だ。